熱かんな。いい感じにできてんじゃないですか。よかった。できそう。一クラスもっと行くんじゃないですか。こんなんで。すごいね。へえ。あ、こういうことな。やっぱりかまどか。塩田土地。ブリしゃぶ。熱かんな。いい感じにできてんじゃないですか。よかった。うわ、なんか太郎の元に久しぶり。ね。
寝袋2枚重ねにして寝ております。コーヒー。お肉たっぷりね、じゃあ。じゃあよいしょはい、食べよう。これはね、昨日のブリの汁の。そう、ブリしゃぶの汁、卵。お、火消したつもりこうまだ。なってんの。